も、富岡です。対論の前に、近藤さんから LINE をいただきました。まずは、その内容もシェアさせていただきます。富岡さん多分豊田くんの動画に出たことありますよね。豊田くんとつるむのをやめてください。わら。豊田くんと縁を切ってくだされ。その時に富岡さんに、私の真心を伝えます。まあ土曜日が日蓮召集。最後の日ということになるでしゅー。あの動画は明らかに台本があって、自分の気持ちではなく、豊田さんの考えた言葉だと思いました。確かに創価学会は、競技的には方々です。だけれど、創価学会に属しているだけで、ひどかったっていう話は、おかしな話です。創価学会の上の者たちが、文句を言ってくるかもしれない。から、あえて私はこういう風に、伝えているわけです。元検証会の集まりの動画も、豊田を喜ばせるために、みんな大げさに作り話も、あるような気がいたします。豊田くんの言いなりに、なっているようで、外から、見てて不愉快なんです。また、近藤さんは自称、八本派、だそうですが、堆積時より深く学べるようなこともおっしゃってました。そんな、深い競技を学んだ近藤さんに、富岡は勝てるのだろうか？結果はいかに？続きをご覧ください。ってことで、そうですね。本日は、近藤さんと富岡さん、よろしくお願いします。お願いします。じゃあ、まず最初、日蓮本仏論ですね。よろしくお願いします。近藤さんからスタートでお願いします。1542ページの。43じゃなくて、42。あ、42と43ですけども。はい。三千大千世界の一切衆生は、釈迦如来の子なり。はい。近くは、日本国4,199,094,828人は、八万大菩薩の子なり、今、日本国の一切衆生は、八万を、なんて読むんですか、これ。なんとか立て祭る。だ要は、結局、八万神社を拝むっていうことですよね、みんな。ほとんどが拝んでる。八万って。八万大菩薩ですね。はい。で、釈迦仏を捨て立て祭るは、釈迦仏を捨て立て祭るは、影を敬って、体を穴ずる。で、子供を、子に向いて親をのの罵るがごとし、本地は釈迦如来にして、合祀国に出でては、正直者方便の法華経を説きたまえ、衰弱は日本国に生まれては、正直の頂きに、積み玉を。もうこれ大聖人とお釈迦様の関係じゃないですか。本地と衰弱って。日本国って言ってます。それ違いますね。はい？それ違いますよね。いやいや、はっきり書いてるじゃないですか。本地は釈迦如来にして、はい、で、合祀国でインドでしょ？そうです。で、衰弱は日本国に生まれてって、日本国に生まれて、これ誰のことを指すんですか？これは日本国、だから八万、だから釈迦と八万大菩薩の話ですよね。お釈迦様が本地で。念仏なら念仏で、阿弥陀如来に対して、大日如来に対してよく言われますよ。堆積寺側の坊主から。いや、そうじゃなくて、これ、ちゃんと読めばわかりますよ。お釈迦様、だからいわゆる、これは、この御門って八万大菩薩とお釈迦様の関係を言ってるわけですよね。衰弱ってどういう意味か知ってます？まあ一応ね、本地の、まあ、言うならば、衰弱？はい。衰弱はたくさんお仏いっぱい、本地は一個だけだけど、一物で。はい、衰弱の場合はもう三世十方のあらゆる諸物が衰弱って言葉の意味なんかって言われたら、はい、
次じゃだからいわゆる簡単に言うと影ですよね。月が、まあ、本物の月があって、水に映る月。はい、いわゆる、まあ、サブ、ああ、はいはいはい。はい、そういう、水に映ってる、はいはい、メインではないと。なるほど、メインとサブの関係ってことですよね。まあ、そういうことですね、サブっていうか、まあ、月に映ってるわけですから。はいはい、月に水たまり池に映ってるのが大商人であって、影。はい、で、大商人。お釈迦様。はい。はい、だから、お釈迦様と八幡大菩薩がいて、本地は釈迦らの如来にして合四国に出てば、正直者方便の下境と来たまえ、衰弱は日本国に生まれて、正直の頂きに住みたまうって言ってたじゃないですか。これは、八幡大菩薩っていうのが、はい、どっかに書いてありますよね。正直者の頂きを住みかとなしって、八幡大菩薩が自分で言ってるんですよ。いや、文脈通りよ。そのまんま読んでいいんですよね。文上文体なしで。そうです。いわゆる、合衆国っていうのはインドですよね。はい。はい。本地は合衆。はい。本地は合衆って書いてます。はい。だから、お釈迦様、で、釈に日本国って、ね、上行菩薩の最短。で、そうしか読めないですよ。いや、そう、だって、そうすると、この八幡大菩薩の説明つかなくなっちゃうじゃないですか。八幡大菩薩がいわゆる正直の人の頂きに住みますよと、いわゆる、まあ、お釈迦様の衰弱として、でさらにはその八幡大を読んでいくとですよ、日本国に正直を宿って、法華経大学。あ、これですね。法華経の大、あ、ちょっと先ですよ。はいはい、さっきの、はい。どういう語訳、書店、これ書店中夜、上位方向二越のご利益ってやつですよ。だから、常に、そういう正直者を、まあ、書店中夜、問わずに守りますよって約束してるわけですよね。だここまでは、はい、そういうふうに、いわゆる、お釈迦様の衰弱として八幡大菩薩はどういう人にどうやって守るかっていうのを説明されてるわけですよ。で、最後ですよね。はいはい、最後が、これもお釈迦様を言ってますか？天竺オーバー、合四国と申すっていう。はい、あ、これはちょっと、これはですね、仏法は東から西に来たんでしょ？はい、違う違う。西から東か。はい。月のごとく西から東。ええ。今度は日本国が光線の布して、こう、東、太陽のごとく。はい、東から西に行くと。まあ、それは、これはそれただそれだけの、あれだから、まあ、これは、あれとして。あれとして、いや、これはもう特に別に、大書人とお釈迦様の関係っていうのは別に、まあ、本仏がどうのっていうのはないんですけど。でですね、なくないです。だって、ご自身が送ってきた画像で、はい、四角囲ってますよね。ああ、それは特に意味ないんで、それは検証会と退席の言ってることは別に間違ってないっていう、だから仏法が今度は東から西に、流布していくと、朝鮮半島、中国、インド、そして一円舞台っていうことで、特に意味ないです。四角で囲ってるのはちょっと特に別に意味ない、意味もなく。でもね、ここが一番大事なんですよ。だって、まあ、天竺国、おば合四国、合四国インドですよね。で、仏が出現しましたよと。で、不相国、おば日本国、まあ、日本ですよ。兄、商人、いでたまわざらむ。商人が出てきますよと。
で、さっきね、月は西寄り出てっていうところから、だーっと来て、まあ、今度合衆国インドに帰りますよっていう。で、ここですよ。月は光明らかならず、在世はただ8年なり。これまさにお釈迦様のこと言ってるじゃないですか。在世はただ8年。ね。で、日は巧妙に増されり。いわゆる、はい。8年。月にまた、はい。はい。いわゆる法華経といったお釈迦様ですよ。はい。はい。を月と言ってるわけですよ。で、月の光は弱いですよ。で、日の光は月に勝ってますよって。勝ってるって書いてあるんですよね。はい。で、5の500歳の長き闇を照らすべき随想なり。仏は法華経方々のものを自死たまわず。いわゆる、お釈迦様は法華非謀のものの非謀の、いわゆる、はい、病を治せなかったってことですよ。はい、で、末法には一乗合的充満しますよと。はい。はい。で、不況菩薩は、法華経方々を治します、治せますって言ったわけですから、いわゆる不況菩薩を、不況菩薩の継承をしているのは大聖人って仰せですからね。はい、そうですよね。はい。なので、はい。なので、これはもうまさに大聖人が勝ってますよ、お釈迦様よりって言ってるようなもんですよね。そう読めないですか？うん、だから、一月の関係だと、まあ、太陽の方が強いんですよけどね、明るくするから。そうです。勝ってるって言ってますよね。でも、本仏とは言えないですよ。だってもう、だって尺に日本国にしてって前書いてるんですから、尺、衰弱は、だから上行菩薩、まあ、もしくは不況菩薩は。いや、だからこれは上行菩薩って書いてないじゃないですか。八万代菩薩って書いてあります。でも八万代菩薩とお釈迦様だったら、お釈迦様が偉いっていう説明ってことですか、これ。そういうことですね。で、さらにはお釈迦様の衰弱として八万代菩薩が、いますよと。で、その八万代菩薩は、いわゆる正直の人の、頂きに住処をなしって、ちょっと手前に書いてあるはずなんですよ。あ、これですね。ありました、ありました。1542ページの、1、2、3、はい、4行目。はいはいはい。はい、8万の誓願ですよ。誓願。ね。ご誓願に曰く、正直の人の頂きをもって住処となし、天国の人の心をもって宿らず。いわゆる曲がった正直者、正直者方便、丹節無常道の正直ですよ。その人のところ。自分が捨てた正直者ってことですよね。そうですね。そこ、はいはいはい、その人以外のところには、まあ、宿らないし、その人のところに宿りますよと。はいはいはい、はい、はい。で、このことを言ってて、この後の文言ですから。だから、八万の衰弱、お釈迦様の衰弱として八万。で、八万っていうのは、この誓願を立てた上で、まあ、細かい、こうやって説明があるわけですよ。遠くは三千大千世界、異彩主上は、まあ、釈迦如来の子ですよと。近くは、はい、日本国の、まあ、主上は、まあ、八万大菩薩の子ですよと。なので、はい、八万大菩薩は、合衆国に出て、正直者方便の、はい、人に、衰弱の日本国で、いただきに住みますよと、正直の人のいただきに住みますよっていう、これ、文言が合致するじゃないですか。はい、だから教師釈尊の御使いになればっていう前提がありますので、主従御振る舞い御所に、はい、教師釈尊、お釈迦様の御使いになれば、
おしゃ、それはね、そうやって他の御所とつなげちゃってるだけですよ。あ、だってこの御所だと、あれじゃないですか。実際この御所の説明は、お釈迦様の使いとかじゃないじゃないですか。お釈迦様の衰弱の人で、正直社方便の人を守りますよってことですよね。うん。